よろしくお願いします。毎度。日野井さんが来てます。ありがとうございます。どうもどうも。コージー・ロジャーズさんがこの絵を描いてくれました。光学レンズとかエフェクトを使いながら前のものが超近いで後ろのものはとっても遠いという風に描こうとしてるんですけど、アドバイスもらえますか？一番最初にこの絵は投稿してくれたんだけど、その後にちょっと自分の改造として自分の使ったパースはこんな感じですっていう絵も投稿してくれました。でその後は自分で気づいたところでメインキャラはどれくらいデフォルメされるかっていう箱は書いてくれました。で最後に自分の改造としては書いてあるんですけど、少しアドバイスお願いします。はいはい。さてと、パッと見てどこが一番多分困ってたと思ってますか？そうだな、ベンチと道路のパース。最初はキャラクター2人ある程度位置を決めて、ベンチもパースついてて軽くで、ベンチは書いているけどその後ろに体はどういうボリュームになっているか薄く書いて、パースの質問なんですけど、消失点が2つある感じですか？今のパース線を引いたもの。こことここ。まあそんな感じですね。なるほど。今のところ。でそれは何を書くためのパース線ですか？この2人の位置関係をね、この位置にしたいんだったらこういうパースの上に乗っけた方がいいですよっていうのを探ってるとこです。
じゃあ人物とそのなんだろう花畑とかまあ芝生だとしてもいいし、こういうところは、そういう前にあるものは書いておいて、で今後ろのビルとか書くところなんだ。今のビルとか書くためにどんなパース線を使ってますか？まあ手前のパースに合わせる必要ないんですよ。ビルなんていろんな方向に向いてるじゃないですか。ただこの消失点に向かっていくように。なるほど。こういう真ん中にいる手前のものと背景の間のものを入れると、もっと距離感が分かりやすくなりますね。さっきの直線はその目線決める、こう見てるから。ちゃんと相手の顔を見てるように。
まあこんなとこでしょ。すげえありがとうございます。はいはい。まあ、元の投稿してくれた絵で人物2人公園に立ってと座って後ろで背景がこういう風に消失後ろに小さくに なってて手前にあるものが大きく書いたんだけどパース結構ついてるからこういうアイレベルのところが普通に見えるけどもう足は結構上からの角度に見えてて頭も結構下から見てる感じで奥に行くことにつれて物が小さくなっているしそんなに角度がついてる感じじゃないですね後ろのもの。まあ元の絵はどういう順番で描いたかわからないんですけどもしかしたら背景を先に描いてキャラクターは置いてるかもしれないがひろえさんが描いてくれた感じだと軽くキャラクターの位置を決めてからあとベンチの位置を決めてからその後はパースを決めて背景も書いてくれてビルも書いてくれてでキャラクターの服とかアドバイスとか他にありますか？いやところどころパースごまかしてるんですけどね近いところと遠いところの間を埋めるのが結構面倒なんですよね。この場合小さな建物とか木を置いてごまかしてますからやっぱり物を手前と真ん中辺と後ろに物があると、まあ、人間が分かるようなものであればその小さく遠くなってるエフェクトになりますね、元の絵を描いた人がやりたかったエフェクトならその手前のものが一番大事なのかな、手前にあるものがある程度パースに乗ってるように見えるなら後ろは小さく描けばそのエフェクトがなんとなくできますね、で多分元の絵を描いた人がここの人の足は多分アイレベルで描いてるんだけどやっぱパースに乗ってるからもしこういうところでアイレベル来てるならそれを決めてから下のものは上からの目線と上のものが下から見てるように描けばそれっぽいかな。でパースと関係ないんだけどこの木の描き方とかこの形がすごい役に立ちますね。もう適当にガーッとね筆先を暴れさせればね、それらしく見えますからいいですね。ここが消失点だとするじゃないですか、でもこれこうなってるんですよ。あまりこう持っていくとパースがきつくなっちゃうんであえてパースを殺して描いてるんですよ。じゃあ正確にやるなら本当は全部の線はここから来てるんだけど、それをちょっといじってこうでもまあそれは手書きの強みですね 3D より。3D でもできないことはないんでしょうけどそうですね。その発想がないんでしょうねものを一つずつ違うパースでレンダリングするのはあまりしないでしょうね、それだったら 3D の有利ポイントがちょっとなくなりますね全部一つずついじるなら。あとは人物がちゃんと目が合わせられる位置も変えましたね。投稿してくれた絵の感じでこっちの人物が本当は後ろ向いてこのキャラクターを見てるんだけど、やっぱこの位置を少しこっちに移動したらもっと自然に目が合わせられますね。もちろん位置はそのままここにしたらただポーズが変わりますね。体も回らないと見えないんですね。こういう難しいパースとか背景と人物とベンチとかパースで描いてこういうチャレンジもとってもいいですね。パースに載ってる絵は描いたことない人でもやっぱり挑戦した方がすごい勉強になります。最後に何かワンポイントアドバイスとかありますか？いろいろ参考がねネットでもいろいろ出てると思うんで、全部を吸収する必要はないからこうしとけばねそれっぽく見えるっていう描き方をその中から自分の好きなように選び取ってもらえれば。なるほど。パースでベンチとかパースで木とかビルの背景とか必要なものを拾って絵を描いてみればいいですね。チャンネル登録お願いします。じゃあバイバイ。お達者でーす。